マートのとこだったよね。なんかね、あったよね。おばあちゃんのおやつ。あれ、セコンド潰れたんだけど。何にもないね。この辺だったよね。P って書いてますね。小学校。あ、ここだ。そうだ。この辺入ってくる。あ、そうか、これでしょ。あ、これでしょ。あ、これが学校？あ、そうなのか。あ、そっかそっか。なんかここ曲がったじゃん。あそこじゃん。そうか。1年ぶりに来たね。1年ぶりに来たね。平行なってるからな。ねえ、そうなのよね。しかも平行なってもう2、30年経つでしょ。だから多分こっから向こうは未知なんだよ、君たちは。そうだ、未知。こっち初めてだ。エビフライの反対側に同意学園っていうのがある。ここは何なんだ。これは普通にやってる学校だ。なのかな。ねえ、やってんのかね。やってないんじゃない。やってないか。みんな学校平行なってるからさ。あ、本当に。この下もなんか釣れそうな漁港ある。でかいよね。でっかい。すごいでっかい。こんなとこにあるんだね。おやす漁港だわ。おやす漁港なんてあるんだ。大きいね。でかいね。なんか黒柱溜まっていそうだよね。溜まってそうだよね。そうにしか見えなくなってきた。いるね、この辺いるね。いるよね。俺らのやつさんのこういうとこだよね。中央取って。どん詰まりいるよね。おやすで釣ったら嬉しいね。いや、いねえわ。ユンユンがおやす行くんだよ、ここ行くんだよ。そうなの？おやす合わせってやってるから。なんか鉄道かなんか通ってたんですか？ここ幻だったの？あ、幻に来てて、戦争で鉄が必要になったでしょ？だからダメになってストップして。はい、旧都井線のアーチ橋に来ました。なおさんね、橋マニアだから来ました。ありがとう。挨拶した。OK。みなとみらい歩道橋です。ライトアップが残念、今日してない。遅い時間だからかな。ヤマハの本社がここに引っ越してきました。V 字になってるそうです。ほらね、綺麗。
美味しい。美味しい。昆布ソフト。昆布ソフト。上のソフト。これガゴメ昆布の。ガゴメ昆布。昆布の味する？本当。海。景色は変わんないよね。またこう節目節目に来るな。でもね、こっちあんま聞かないけど、なんでだろうね。確かにこっちは聞かないんだよね。でもいない理由ないよね。でも指さしたら色変わったな。本当だ。なんでで？刺さないで。刺さないで。人に指を刺さない。やめて。あ、また変わった。変わんない。変わんない。なんで変わったの？一瞬で刺した瞬間変わったよ。変わった。ありますけどって。あ、変わった。あ、変わった。どういうこと？ 2パターンの色見せますよ。色とりどりなんで。はい、サーフィンのメッカ、トドホッケ銚子岬にやってきました。波が荒いらしいよ。あら、波荒いなー。荒いね。ベタナギ。湖みたい。ベタナギです。ベタナギです。すごい。荒いね。19歳の時ね。鬼嫁にシルビアがここで運転させたらね、溝に落とした。おいおい死んじゃう。三味線の時。噴火湾の噴火によって。そうなんだ。周辺の地域有名なとこ。さあ、行くよ。ありがとうございます。あと2キロで。本日のお魚ガヤエドメバル。本日の魚前黒頭だったガヤに変わって。そういう時期なんですよ。取れないんですよ。だから価値ある1枚なんですよ。価値ある1枚。なんか違うくない？なんか違う。ああ、そうだ、帽子かぶってるわ、いつも。かぶってるような、青い帽子かぶってるイメージあるけど、違ったっけ？青だけ、黄色じゃなかったっけ？黄色だっけ？やっぱりなんか間違い、どこが間違いですかっていう感じでちょっと一回自由正解はこれですって、何が正解なのかわかんない。飛び出し坊やいた。なんか違うな。頭なんだろう。
タラちゃんに対してイクラちゃんぐらい違う。あっち側になんかちらっと見えたよね。気のせいだ。なんか違うな。違う子も拉致しちゃったからさ、返品するわけにいかないから1匹だけこっちやった。それお前違うよって話だった。あれ、ここには1箇所しかいないんだ。